おはぴよー、どうもひなぴよです。それでは本日も絶望プリズンやっていきましょう。お久しぶりです。はい、実況動画を撮るのも久しぶりなので、ちょっとテンションが上がっているのと、うまく喋れる自信がないのとでドキドキしております。はい、本日はですね、アプリ版の絶望プリズンを使用しまして、実況ルール上許可されているノーマルエンド後の第7章をやっていこうと思います。こちらね、私実況ルールちゃんと確認してたつもりだったんですけど、第7章第8章第9章を第9章を実況していいと思ってなくて、普通にね、みんなの好感度を集めるためとか以外に、もう普通に内容進めちゃってて、あ、やべって第8章をクリアして気づきました。だから第9章はまだねやってないのよ。そうで、第7章もなんか途中までしかやってないから、そのほらクリアって文字が出てないでしょ。そうでも第8章だけ、この真ん中にいるこう名前がわからない方かっこ笑い、私は知ってるけど、にのことがすごい気になっちゃったから、ね、クリアしちゃったよね。ごめんなさい。だから初見じゃないんですけど、第7章から結構面白かったんで、第7章やっていきましょう。はい、もうクリアクリアクリアってなってるね。まず第7章、嫉妬と涙、絶望再びというのから始めていきましょうか。第7章、嫉妬と涙。この物語はノーマルエンド後のお話です。信行のドッペルゲンガーが浄化され、みんなの記憶から信行と過ごした記憶が消えてしまった後の出来事です。コツコツコツ。はあ、ん？で、ため息なんかついてどうかしたんですか？なんか最近暇だなーって思って。そうですね、大量発生していたドッペルゲンガーも、大量発生していたドッペルゲンガーもオカルト部の彼らのおかげでほとんど退治できたし、一段落って感じですからね。そうなんだけどよ、こうもやることがないと退屈すぎて死んじまって。まあ確かに、うん、どうしたんですか猫彦。くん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 か。匂うぞ。なんですか急に。私はちゃんとお風呂に入っていますけど。はあ、何言ってんだお前。だって猫彦が何か匂うって言うから。ちげえよ。ほらお前も気づかねえか、この嫌な感じ。そうですね。でもどうして。もうドッペルゲンガーの事件は解決したはずなのに。いや、本当にあのクラスはやばいやつらの集まりだな。そうですね。また忙しくなるな。久しぶりすぎてさ、ちょっとキャラブレ起こしてるかもしんない、ごめんね。海神学園2年 B 組の教室では、観光。じゃあ今日はここまでだ、気をつけて帰れよ。はあ、やっと放課後か。なあ翼、ちょっと相談があるんだけど。ん、尾本君どうかした？今日俺、部活休むわ。え？
何かあったの？ちょっと気分が悪くて。おもたくん、大丈夫？熱でもあるの？いや、熱とかそういうわけじゃないんだけど、あまり体調が良くなくて。そっか、少し心配だね。まあとにかくちゃんと保健室に行った方がいいよ。ああ、心配してくれてありがとうな。まあ実は僕も今日は部活を休もうと思ってたんだ。翼も気分が悪いのか？いや、ちょっと用事が。コツコツコツ、どちら様？ねえ翼、あんちゃんじゃん。早く来てよ、待ってるから。でも早く。遅れたら承知しないから。ああ、分かったよ。ごめん、おもたくん。僕、行かないといけない用事があるから。じゃあね。うん。コツコツコツ。あんちゃんが翼を呼び出した？もしかして翼の用事って。翼くんがあんさんと二人きりで出て行ったんだけど。一体あの二人、なんであんなに親しく。ねえ、あなた、あの二人について何か知ってる？待って、静香ちゃんの声どんな声だったか忘れちゃったんだけど、もう適当に作るね。そう、知らない。知らないって。どうして？あんたは翼くんの彼女でしょ。認めたくないけど。だから？というか、あなたには別に関係ない話でしょ。ねえ、さなえさん。私、今すごく気分が悪いの。話しかけないでくれるかしら。こわ。なんなの？あの女。ほんと嫌味なやつ。翼くんはあんなメンヘラ女のどこがいいの？ざわざわ。もう絶対顔じゃん。マチちゃん、おひさ。はあ、疲れた。どうしたの、マチちゃん。昨日夜遅くまで勉強しててさ、あんまり寝てないんだよね。大丈夫？いや、ルイちゃんかわいい。また英語の再テストだったのか。うん、まあ昨日頑張ったおかげで今回は再テスト一発で合格できたんだけどさ。合格できたのはふみちゃんのおかげだよ。本当によく頑張ったわね。どうしてふみちゃんのおかげなの？昨日ふみちゃんのお家で泊まり込みで勉強してたんだ。朝方までみっちりね。そうだったんだ。いいな、楽しそう。いやいや、るいちゃん、全然楽しくないよ。ふみちゃんって勉強のことになると超スパルタだから。そうなんだ。さすがは学年トップの成績だな。そういえばしんのすけくんも数学が苦手だったわよね。今度教えようか。いや、俺は間に合ってるから大丈夫だ。ダメだ、もう元気が出ない。なんか甘いもの食べないと無理。それならほらよ。これお菓子くれるの？ああ、今朝実家の和菓子屋の仕込みが今朝実家の和菓子屋の仕込みで出た失敗作だ。味は悪くねえから食えよ。ありがとう。パク。おいしい。
もうねダメだ、しばらく時間空くと全然できないね。でもまあなんか個性が出ていいんじゃない。なあなあしんのすけ、これからも失敗作あったら私にちょうだい。は、覚えてたろな。シロを呼んできたぞ。キスケくん久しぶり。すけ、皆さんお揃いですね。お待たせしました。遅いぞシロ。すみません。さてさて、それではオカルト部の活動を始めましょうか。今日は何をするんだ。そのことについてなんですが、少し気になる情報が入ったのでみんなに聞いてほしいです。気になる情報？それってドッペルゲンガー事件に関係すること？まあ関係なくはないと思います。は？ドッペルゲンガーの事件だと？いやいや、俺たちがキスケのドッペルゲンガーを浄化した時、もうドッペルゲンガーの事件は起きないって言われただろ。そうだったわね。一体どういうことなんだ。信之くんの記憶がなかったことになってるね。マチさん、あの写真を見せてください。あ、ああこれなんだけど。ああ、これこれ。ああ、なんて素敵な写真なのかしら。え、あ、そっかそっか、信之くんが真ん中にいるからか。なんだこの写真。つい最近気づいたんだけど、私のスマホに勝手に保存されてたんだ。こんな写真撮った覚えないけど。それに真ん中にいるやつって誰だ。やばい、結構辛い。これ悲しい記憶から消去されている。さあ、やはり皆さん同じ反応ですね。もしかしてシロの言う気になる情報ってこの男のことか。そうです、撮った記憶がない集合写真と謎の青年、誰も何も覚えていないなんて妙だとは思いませんか。でも写真がある以上、これは現実にあったということよね。意味わかんねえな。うん。ですが皆さん、こういう謎こそオカルト部の活動にふさわしいですよね。なのでこれからこの謎の青年について調べましょう。これから？はい。でも一体どうやって？それは今から考えるんですよ。相変わらずの見切り発車だな。はあ、こうなったらシロウ君は止められないからね。そうね。それでは皆さん、いつものバーで作戦会議といきましょうか。了解。コツコツコツ。アブさんとはどうやって知り合ったってことになってるんだろうね、これね。ガチャ。チャース。あら、あなたたち、いらっしゃい。アブさん、こんにちは。いつも場所をお借りしてごめんなさい。別にいいのよ。そうだ、フミちゃん。はい。今誰だった。はい。この間、トールちゃんが店に来たわよ。トールちゃんって、あ、父のことですね。そういえば、理事長先生とアブさんは幼馴染と聞きました。そうなの。私とトールちゃんは学生時代からの幼馴染なの。結構付き合いも長いのよ。それこそ、フミちゃんがまだ3歳くらいの時に、私とフミちゃんは一緒に公園で遊んだこともあったしね。え、そうだったんですか？覚えてない。あの頃のフミちゃんもすごく可愛かったわ。ああ、ああ、すいません、通知が来ましたね。へえ、フミちゃんの小さい頃の話か。気になるな。聞きたい聞きたい。私も
ちょっとみんな、恥ずかしいからやめて。おお、いいですね。僕たちすごく興味があります。シロウくんまでふみちゃんが恥ずかしがってるから、この話はまた今度ゆっくりね。ね、ふみちゃん、最近お父さんとはうまくやれてる？トールちゃんが最近ふみちゃんとどう親子の会話をすればいいかわからないって悩んでいたのよ。父がそんなことを？だから時々でいいからトールちゃんに話しかけてあげて。きっとすごく喜ぶはずよ。はい、わかりました。へえ、理事長先生って厳格で仕事にしか興味なさそうなのに、意外にふみちゃんのことをちゃんと大事に思っているんだね。そうだね。と、そうだ。そういえば、あなたたちに言わなきゃいけないことがあったんだったわ。ん？言わなきゃいけないこと？ええ。猫彦ちゃんたちから伝言を預かっていたの。猫彦たちからの伝言？なんであいつらから伝言が？一体それって。詳しい事情はわからないんだけど、緊急事態だから絶望プリズンに来てくれって言ってたわ。緊急事態って、一体何が起きたんだろう？ただごとではなさそうですね。その時だった。その瞬間めまいがして、僕たちは気を失った。クリア。はい、この後 CM が再生されまーす。いきまーす。CM 見てきます。カット。はい、見てきました。続きやりましょう。はい。いたた。ここは。どうやら絶望プリズンに連れてこられたみたいだ。にゃはは。よく来たな、お前ら。猫彦。私も。いますよ。てめえら、いきなり俺たちを呼び出して何のつもりだ？それに緊急事態って一体どういうこと？なあ、そのことなんだが、どうやらまたお前らの学園でドッペルゲンガーが発生しちまったみたいなんだ。え？またドッペルゲンガーが？そうなんです。でも。もうドッペルゲンガーは現れないんじゃなかったの？俺たちもそのつもりだったんだけどよ。まあ現れちまったもんはしょうがないだろ。なんだよそれ。とにかく早いところそのドッペルゲンガーを倒さないと、いろいろ危ないことが起きるってことね。そういうことだ。話が早くて助かるぜ。いやはは。だからまたお前らに協力してもらおうと思ってな。もちろん協力してくれますよね。もちろんですよ。またこうして事件を調査できるなんてワクワクが止まりませんね。おいおいシロ、あの写真の青年についてはどうするんだよ。もちろん謎の青年についても調べていきますが、まずはドッペルゲンガーの事件を解決しないと。そうだね。ドッペルゲンガーを放置していたら本人が殺されちゃうんだし。じゃあ決まりだな。やべえ、シロウくんのハイテンション感が、何？シロウくんのテンション感が私の今のテンション感になっちゃってて、なんかもうあれだよね、ドッペルゲンガーの事件が起きたことの喜びしか表せてない気がするわ。ちょっと頑張る。よし、話はまとまったようだな。それでは皆さん、ドッペルゲンガー退治をよろしくお願いしますね。またな。パチン。ビンタの音。その瞬間再びめまいがして、僕たちは気を失った。
翌日の放課後。聞こうかくん。え、どうしようね。結構いい時間なんじゃないのこれ。今日はこんくらいにして、いや、もうちょっとやるか。もうちょっとやりましょう。もうちょっとだけやりましょうね。ああ、もうさっきから通知がうるさいんだけどさ、iPhone の通知ってどうやったら通知来ないようにできるの？設定で通知しないにしたのにさ、めっちゃ通知来るんだけど。知ってる方いたら教えてください。さて、それでは、ドッペルゲンガーの調査を始めましょうか。でもそうは言ってもさ、まずドッペルゲンガーの事件が起きないことには。早速だねって言ってるそば、って言ってるそばから早速事件が起きたみたいだな。待って、この BGM 初めて聞くかも。かっこいい。あー、ちょっと進めるのを忘れてしまう。3階の方から聞こえてきたね。急ぎましょう。だだだ、うんうん、一体あの悲鳴はどこから。先輩、先輩。ん？向こうの方から声が聞こえるぞ。どうやら美術室の方ね。急いで行ってみましょう。ガチャ。大丈夫か。これは。静香ちゃん。静香ちゃんがなんか変なプロレスラーみたいなマスクかぶってたね。これは何？あのキモいマスク。なんだこれ。豚？豚じゃね？黄色い豚とか見たことないけど。おい、この長い髪、これってもしかして静香ちゃんじゃないのか？そうね。てか、マスクの下に何か赤いものが見えてないか？もしかして血？まさか。マスクの下の顔がズタズタなんじゃ。嘘。これはまたまたヤバい事件が起きてしまいましたね。そんな。先輩。ねえあなた、ここで何があったの？あのそれが、私もさっき部活のために美術室に来たらこんなことになってて、ひどい。早く静香さんを助けて。静香ちゃんって言いそうになっちゃった。早く静香さんを助けてあげましょう。クリア。調査パートスタート。おお、いいじゃん。調査パートじゃあスタートしたところで、今回はこれで終わりましょうかね。ご視聴ありがとうございました。さあ静香ちゃんに、てか静香ちゃん縛られてねこれ。まあいいや。静香ちゃんの身に何が起きたのか、次回暴いていく、いきたいと思います。噛みすぎだろう。では、おつぴよでーす。